どうも皆さん、高野亮です。今回は茨城県大子町にある袋田の滝に行ってきました。日本三名瀑の一つ、楽しみです。さあ、トンネルを抜けると見えてきたのがこちら、圧巻の光景です。高さ120メートル、幅73メートル、4段に分かれて落ちることから別名陽動の滝なんて呼ばれているそうです。最後は麓のお店で名物の鮎の塩焼きをいただいてフィニッシュ。ごちそうさまでした。それではまた会いましょう。